現してください。うわー、オッケー、占い師だー。七番さん、シロー。七番さん、シロー。占い師七番さん、シローです。進行論としては、そうですね、単体精査を優先してほしいし、私もそうしようと思ってます。ライン精査はさすがに濁るので、序盤は特に、単体精査からしっかり、この人はこう、この人はこうって感じでやっていきましょう。あとは狩り出てください。はい、もう初週からも出ていいですよ。もうなんなら出てください。自信が、めちゃくちゃ自信があればいいですけど、出てくださいね。その方が占い幅も狭まるんでね。私はね、黒を見つけたいので、黒を見つけたいので、カリドさんは出てきてほしいです。くらいですかね。はい、元気にいきましょう。じゃあ6番さんの OK まで3219。6番のプレイヤーは発言してください。オーケー、村人陣営でした。村人陣営です。5番さんの印象から言いますね。5番さんに関しては、エコー聞いてんなっていう印象です。エコー聞いてんなと思ったな。あとね、5番さんは、まあ、初手から狩人は出さない方がいいんじゃない？白とか、初日で占いが狩人に白刺したときだるくないと思ってますけどね。そんぐらいかな。まあ、1日目盤面固まってない状況下で、5番さんの審議とかつけない方がいいかな。まあ、5番さんが死んであったとき、5番さんが偽であったときって、あまり5番さんの印象上げした場合、後続にいる新占い師視点で、その人の精査が濁っちゃうかなと思ってるから。盤面確定かしてから、占い師の精査ってゴリゴリしていけばいいと思ってますけどね。言うて、はい、村人 J でした。では、7番さんの OK まで、3、2、1、プレイヤーは発言してください。OK！ はい。やりたくなさそう。精査つかないっすね。まあ、カリドの部分に関しては好みもあるが、俺は6番さんの方が、まあ、合うかなと思ってるぐらい。6番さんの色も落ちてないぐらいかな。それぐらいしかないと思ってる。5番さんに関しても、偽要素、新要素取れなかったです。うん、それくらいしかないかな。6番さんはエコー聞いてて、5番さんはエコー聞いてないなぐらいの精査しかできないかな。だから5、6精査したとき、この方がエコー目があるかなと思って。色落ちないね、こんなん。多分無理だね。8番さんの精査が多分めちゃくちゃ濁ると思うから、どうにか要素を落としたいんだけど、ないです。何もないです。はい、8番さん、OK しなくていいです。はい。8番、このプレイヤーは発言してください。オーケー、レノです。レノです。やるんかい。まあ、一周ってこんなもんかなと思ってるんで、いいんじゃないですか。盤面確定させてから、みんないろいろ多分思うことあると思うし。そうだな、一つだけ、まあ別に言わなくてもいいレベルの話なんだけど、多分6番さんの5番への指摘は、5番が、本当に新占いやった場合って、多分対抗の占い先って割とどうでもいいと思うから、多分5番新視点での発言では違和感はなかったかなと思いますけど、そのぐらいですかね。はい。まあ、盤面次第ですかね。全く色が落ちてないです。以上。絶対9番さんはね、元気よく言ってくれるはず。発言してください。はい、自分が真の占い師です。ランダムで3番さん、白です。さあ、お願いします。太鼓の碁に関しては、まあ、レギュレーション上通り、狼って言われてきますね。で、6番と7番に関しては、なんか、まあ、その OK っていう印象と、あとはなんか6番に関しては5番のその仮に関し突っ込んだくらいしかあんま印象ないっすね。はい。仮に1、2、3、4で、霊能が出てきた場合は、仮に関しては、潜伏していいです。その代わり、自分の占い地に入らない、かつ、カリドが噛み抜かれて乗っ取られない自信がある場合のみです。はい。その場合は、カリドはずっと潜伏していいです。ちょっと、まあ、一緒に交差と増しますね。はい、以上。1番のプレイヤーは、発言してください。オーケー。そう、言うんかい。で、9番やらなかったね。そう、ちょっと9番、白くなろうとしてる人狼なんじゃないの。怪しいよね、オーケー言わなかったの。まあ、それは雑なんですけど。借り出しの話って、基本的にはその占い師の考え方一つで変わってくると思ってるのね。
だから、それに関しては、どっちでもいいかなと思ってるから。それは、偽要素とか新要素には俺はならないと思ってるんで、そこに関してはどっちでもいい。ただ、狼か狂人か、みたいな生産には役立つかなとは思ってるけどね。小松さんに関しては新郎なのかなと思ってる。だから、まあ、吸盤に関してはわかんないですね。全部あるかな。囲い。まず、57の囲い。どうなんだろうね。7番はあんまり5番に対して殴り入れてないから、浅はかだけどないからって今のところ思っちゃったかな。はい。わかんないです、まだ。以上。2番のプレイヤーは発言して。ブルー！皆さん、こんにちは。霊能者です。うるさ。8番さんじゃなくて9番さんはね、ちょっと余裕がないですね。余裕があった方が白く見えます。なんでちょっと9番さんは、今のところ、ちょっと印象は良くないかなというふうにありますね。なんでまあ今日は例の、まあ、8番さんから言っていただきたいなというふうに思ってます。まあ、8番さんの強要素っていうのはあんまり拾えなかったんですけど、まあ1周目ってこんなもんで8番さんが言ったんですけど、正直これに強要素っていうのは拾えないですね。はい。やばいやばいやばい。そうだな。やば。3番のプレイヤーは発言してください。いや、ちょっと待って、俺も OK 言いたくないんだけど、なんか変なだけど、まあいいや。あと、5級が占いして、5が7、白、9が自分に白を把握しましたんで、2と8が霊能でしょう。まあ今日28生産になるんだけど、28、ちょっと色落ちないんだよな、パツ。ちょっと待って、嘘。本当に？ちょっと待って、これ、この発言終わったら Wi-Fi 切るわ。あ、マジで？嘘、ごめん。ちょっと待って、28精査、ちょっと全く分からんけど、俺、ぶっちゃけ号泣、あ、本当に？号泣の精査が全くついてないんだけど、あ、これ1、2か。まあ、2番、3、あ、そっか、それじゃ微妙だな。ごめん、ちょっと待ってね、プツプツで、ちょっと言いたいことがまとまってないんだけど、2が9叩いてるのはちょっとどうなのかなってちょっと思ってるかな。4番のプレイヤーは発言してください。ごめんなさい、いきなりちょっとむせた。3級ローなの？なんかちょっと怪しいなと思ったけど、2番さんが9番さんのことについて、2攻めを上げるっていうのは強靭だったら、てかもう28の精査ってそんなにいらないか。とりあえずローラーするからって考えてて、号泣の精査で言うと、まあ、5番さんは余裕はあるなっていう感じはしたかな。6番さんについてもそうだけど、6番さんの占いの精査を、こう後で出てくる占いのために今つけるべきではないっていう発言に対しては俺はそうは思わないかなっていうか、その段階での5番さんをどう思ったかっていう発言を正直してほしかったかなと思ってる。まあ、2週目の発言聞いてしっかり精査をしていきたいです。5番のプレイヤーは発言してください。まず対抗の、あ、OK！ まず対抗の9番さんに関して 1,2,3,4 で霊能がいなかったら狩りは潜伏していいって話が出てました。9番さん目線、3番さんが霊能だったらグレー幅がかなり広いはずなんだよね。にもかかわらず、グレー幅がかなり広いはずだから必ず出てほしいぐらいの発言があってよかったと思うんだよね。にもかかわらず出なかったってことは、で特に3番はね、発言順が後なんだから3の霊能の可能性っていうのをかなり考えなきゃいけなかったと思うんだよね。にもかかわらず考えなかったってことは、3が霊能で出ないことを分かってたのかなと思った。だから3級のローローあると思う。3番が狼で3番が霊能じゃないってことが分かってるからグレー幅が狭まらないってことが分かってた。だから 1,2,4 の中でどっかで霊能が出るんじゃないかなっていう予想が立ってたんじゃないかなって思うんですよね。だから、3級のローローかなり考えています。2,8 についてはちょっとまあまあまあ序盤の進行論の食い違いとかも特になかったから仕方ないかもしれないけど、特に審議はついてない、ついてないからこそもう 2,8 の話はいらないかなと思ってる。うん、もうローラーでいいんじゃない、占いたいしかな。多分そのこの後も特につかないんじゃないかなと思うかな。まあつかない場合はもう決め打ちするんだったらしっかり
精査した方がいいと思うけど、それ以外でロラするつもりなんだったら特に2、8の、に触れる優先順位は下げていいと思ってて、うん、かな。結局議論時間無駄だからね。投票で意思表示すればいいからね。自分がどっちが真と思ってるかは。かな。ちょっと拾える発言なかったね。特にグレーに関しても、正直。4番さんが頑張って私の要素拾おうとしてたから、まあ、ちょっと印象いいかなぐらいかな。発言してください。はい、なんか聞こえるけど、なんかやばいやつの声聞こえるけど。俺じゃないってこれ。本当に俺じゃないんだって。天の声。もうちょっと一緒にして。ある組織に薬を飲まされて怖い猫に寝ちゃいましたー。ちょっと一回ちょっと喋らせて。お願いお願い。7番さんが白いかなっていうか、7番さんからいい要素が取れて、7番さんに関してちょいちょいちょい、もうダメだダメダメよ、もうこんなもん、ね、もうちょっと俺がやってるみたいだからやめて。ね、もういいから、ちょっと一回、はい、ね、ちょっと一回だ、ほら悩みにこれ、ちょっと一回だけお願い。一回だけちょっと静かにして。俺考察したいからさ。天の声だよ、俺じゃないから。ちょっと、もうできないじゃん、これ入ってるのに、やっぱ響きましたよ、うん、もう無理ですね、これは。ちょっと悩まさしようかなって思うんだけど、もういいや、もうこう俺じゃないけんね。俺し、あ、すげえ、もう残り10秒で静かになんじゃねえ。何も言えねえじゃん、もうこれ。まあ、7番さん白いと思ったよ。もういいわ、これ。できるよ。遅えよ、これ。あれ、遅え。7番のプレイヤーは発言してください。あ、ならないんだ。あ、俺の番ではならないんだ。あ、そうですか。はい。まあ、精査つかないっすね。まあ、合計の精査は今日そこまで一生懸命つけなくてもいいかなと思ってますけど、まあ、いろんな理由で。OK 言ってないから、どうの、余裕がないどうのっても精査じゃないと思ってるんですけど、今日は OK って言ってない8番釣り、あ、言ってたわ。じゃ釣れないわ。あー、いい村だったのに。夜にスキップしました。楽しい村だったのにな。夜が来ました。目を閉じてください。占い師は、これすごくない？絶対動画化したかった。え、めっちゃ当たってんじゃん。はあ。バチクソ当たってんじゃん。いや、マジかよ。これ動画化したかった。OK 言わない陣営だったな。あ、当たってたのに。いや、OK 精査してねえだろ、別に。別にしてねえだろ。昨夜死んだのは3番。ゲーム終了。村人の勝ちです。かぁ。
いや、マジやりたかったな。面白かったし。あー。いやー、マジでやりたかったな、これ。うわー。楽しかったし、動画化しようかな。荒らされたけど。